ニューヨーク生まれの食のセレクトショップ、ディーン&デルーカのポップアップストアが、鹿児島市の山形屋に1年ぶりに帰ってきました。数量限定商品を目当てに、初日から買い物客でにぎわいました。すごく気持ちが上がるというか、意外と華やかというか。思わず買い物客もうなる人気イベント、鹿児島市の山形屋で今日から始まったディーン&デルーカのポップアップストアです。ディーン&デルーカは世界の美味しいものを集めた食のセレクトショップで、山形屋ではおととし初めて開催され、今年で3回目、毎年およそ1万人が来場します。ディーン&デルーカのポップアップストアということで、思わず買いたくなってしまうような商品がたくさん並んでいます。会場で販売される商品はおよそ800点。こちらは山形屋限定の商品、ハッピーバッグです。5940円でフルーツポンチや雑貨など1万円相当の人気商品が入っています。今回のバッグは第1弾で限定100個の販売です。ファンには嬉しい人気の商品もあります。肉や魚に合うトリュフソルトに、パスタや野菜にあえて食べると美味しいピスタチオソース、今年限定の商品、シトラスイエローのメッシュトートバッグ、その他にもケーキやパン、雑貨など魅力的な商品が並びます。初日から多くの人が買い物に訪れていました。いつも使ってるものとかがあるので、それを買いに来ました。珍しいものとかいろいろ飾られてていいなと思いました。嬉しいですね。自分から行かなくていいので、すごく助かります。高級感もあるけれども、手が出ない価格とかね、そうではないかなって、買いやすいかなと思って、います。定番商品からその季節のを楽しんでいただける商品が揃っているかなと思いますので、そこら辺をちょっと楽しんでいただければなと思います。ディーン&デルーカポップアップストアは今月15日まで開催されます。